じゃあ、次7番いきたいと思います。7番は、穴埋め形式になってますので、この通りにやっていく感じになると思います。ちょっと難しい問題かなと思います。なんかね、問題が結構長いので。じゃあまずは、最初の1番の括弧1ですね。ここからいきたいと思います。まずは A の式を、変形していきましょうという感じですね。A の式が、4x4 乗マイナス 37x2 乗プラス9、今から2通りの方法で考えるまず1通り目。ラージ X、大文字の X を x2 乗と置いてあげましょうと。はい。そうすると、これは前の他のやつでもそうやりましたが、x の2乗は x の2乗2乗ですから、ラージ X の2乗と書くことができます。なので、この問題は、4x の2乗マイナス 37x プラス9、ラージ X ですね。というふうになります。はい。そうなるので、これをたすきがけの因数分解で解いてあげましょう。はい。そうすると、これは、4、4、いけるかな 4x と x で、これが9で、いけますね。こうですね。はい、これでうまくいきましたと。はい、ちなみにここがあで、これがいで、これがうですね。はい、というふうに式変形できました。なので戻しましょうと。4x の2乗マイナス1と x2 乗マイナス9となりますので、これが 2x プラス1と 2x マイナス1。そして後ろの x2 乗マイナス9は x プラス3と x マイナス9、マイナス3というふうになりますので、これで因数分解が完了という感じになります。だから、A、O、か、き、く、けですね。はい。というふうになるよという感じの問題でした。はい。じゃあ次、括弧2番いきましょうかね。括弧2番は、なんか変な変形をする感じですね。ラージ A をこの形に変形しましょうと。はい。変形することを考えるということになりますね。さあ、じゃあこれどうしましょうと。括弧2番ね。A が、ax2 乗プラス b の2乗マイナス cx2 乗の形に変形できると。じゃあこの交差指数は何を表しているかというと、今この A の式がこの式なんだよということなんですが、ただ全然形違います。なので、この式、この式でこれですね。この式展開しましょうと。展開してあげます。はい。じゃあ展開しましょうかね。そうするとこれが a の2乗 x の4乗プラス、2abx の2乗プラス b の2乗で後ろに cx の2乗があります。ここちょっと早かったですかね。こことここの展開ですが、これはax2 乗プラス bax2 乗プラス b でこうやって展開していってまとめればこんな感じになるんじゃないかなと思います。ちょっとまたやっておいてくださいね。はい。で、もともとの A の形の式に揃えてあげていきましょう。つまり、A2 乗 x の4乗。これが4乗のあるもの。で、それからこれとこれが2乗のあるものなので、プラス 2ab マイナス c の x の2乗。で、プラスの b の2乗と。はい。今これが、ここの部分が4ですね。x の4乗。もともとの A がですよ。で、ここが、マイナス 37x の2乗ですから、これがマイナス37。そして、プラス、ここが9というふうになっているよと。これは、この紫で書いたのはもともとの A ですよね。4x4 乗マイナス 37x2 乗プラス9と。今ちょっと便宜上プラスマイナス37というふうに書いてありますが、一応こうなります。つまり、これを対応させていくわけですね。こことこことここを対応させます。一番わかりやすいところからいきましょうか。
a の2乗が今4という対応になってます。で、この a 自体は、プラスマイナス2になりますよね。ちょっと中3の方程式の、知識いりますけれども、ただ、この問題は a は正ですよ b は正ですよという意味です。これは0より大きいですね。ここの部分、a は0より大きい、b も0より大きい、不等号の性質ですね。0と比べたら a の方が大きいよ、b の方が大きいよということは a と b は0よりも大きいということになります。つまりマイナスはないと、必ずプラスだよということを表しています。なので、先ほどの方程式のところに戻りますが、これですね、ここに戻りますが、プラスマイナス2と出ますけれども a は正ですから、つまりプラスですのでマイナスにはなりようがないよということで2だけということになります。はい、同様に後ろのここですね、ここも同じように、b の2乗が9ですよということになります。本来だったらプラスマイナス3となりますが、同じように、ここは、3ということになります。どちらも a は、b はね、0よりも大きいですよということです。はい、さあ、そうすると、真ん中のところですね、2b-c がマイナス37だよという対応になってます。はい、ここはちょっと難しいですが、すでに a は2ですよ。b は3ですよと分かってますので、これをここに代入してあげましょう。そうすると 2×2×3 マイナス c イコールマイナス37というふうになりますので、よいしょと、12-c イコールマイナス37となりますから、マイナス c イコール12を移行してあげるとマイナス49となって c イコール49というふうになります。はい、これで a、b、c の正体が分かって、ここですね、交差指数ですね。交差指数。交差指数何が入るかっていうのはまさしく今、ここで解いたやつですね。なので、交が2、差が、3、指数が49というふうになります。はい、なので、じゃあこれどうするかというと、よいしょ。交差指数がこの下入ってきますので、じゃあここを書いていきますよ。この式書いていきますね。なので a イコール、交差式、こっちにも書いておきましょうか。2と3と49でしたから、a イコール 2x2 乗プラス3の2乗マイナス 49x の2乗というふうに書けるよねというふうになるわけですね。はい、で、その後の清掃と清掃差のところが一体これなんだっていうふうになるかと思います。これはなかなか見づらいんですけど、使ってるのは多分みんなこれを聞いてる人はみんな知ってるでしょう、きっと。x の2乗引く y の2乗が x 足す y x マイナス y になるのは多分知っておると思います。はい、なのでここは、2x2 乗プラス3の2乗で引くことのこれがちょっと丸が違う、これが結局 7x の2乗になるよねと、2乗引く2乗の形になってるよねっていうことで、この公式使っていきます。なので2x2 乗プラス3とプラス 7x ここにあったやつね。で、マイナスの当たるわけですから 2x2 乗プラス3マイナス 7x とこういうふうに、因数分解ができるよねってことになるわけですね。なかなかここの、変形は見づらいかなと思います。でこのカッコ外してあげればいいので、よいしょよいしょ、2x2 乗プラス7x プラス3、それからここはよいしょと2x2 乗マイナス 7x プラス3となって、なのでひとまずここが、清掃多と入ります。でさらにこの
2x2 乗マイナス 7x プラス3とか 2x2 乗マイナス 7x プラス3っていうのが因数分解できるということですね。ちょっとこの式が書けるので、よいしょと。こっちに持っていきましょうか。はい、持ってきました。はい、じゃあ続きですね。はい。たすき掛けをしてあげればよいということになります。たすき掛けの因数分解 2x と3でいいかな。はい、これで、1個目の括弧は因数分解、後ろの括弧も因数分解。これはどっちもマイナスにすればうまくいきますね。はい、これで、因数分解が完了ということになります。なので、これが、おかき、順番が違うのね。順番が違いますね。よいしょ。なので、よいしょ、この順番に合わせるとなると 2x プラス1、2x マイナス1、x プラス3、x マイナス3というふうになれば、よいしょ、これで、おかき、くけというふうになって、これが結局、最初のこの括弧1番でやった、結果と同じ結果になったよと。なので、栄養かきくけになっているという感じですね。はい。ということで、今ここは、この 4x4 乗マイナス 37x2 乗プラス9ってこの A の式を2通りのやり方で因数分解したよということなんですね。はい。なので、次、2番の問題。この 36x4 乗マイナス 181x2 乗プラス225を、どうやって因数分解するか。1番の方法でもいいし、2番の方法でもいいので、因数分解しようということになっていきます。多分ここまでやってきてる人はこの1番のやり方の方がやりやすいということでやっていくかと思うので、私はじゃああえてこの2番のやり方でちょっと解説していこうかなと思います。はい、36x4 乗マイナス 181x2 乗プラス225。はい。さあでこれはひょっとしたら2番のやり方でもないのかもしれませんが、どういうふうにやっていくか、こんなふうに私は考えました。まずこの 36x の4乗、36って 6×6 だなっていうことで、これ 6x2 乗の2乗というふうに見ました。はい、でこの次の225、これはパッと思い浮かばんかもしれませんが、もし私の授業を聞いて聞いたなというふうに思えている人はいいですが、225って15の2乗なんですね。これは覚えておくといいよって話を、授業でしたと思います。1とか2とかね、クックに出てくるような2乗はすぐ出てくると思います。9の2乗は81とかね、10の2乗も100は出てくるかと思いますが、15の2乗ぐらいまでは覚えておくといいよっていう話をしたのは、こんなところでね出てくることがあります。さあで、こんな風に考えました。で、皆さんご存知の通り、これ色ちょっと間違えましょう。A プラス B の2乗は A の2乗プラス 2AB プラス B の2乗だってことは分かってると思います。で、今回この A に当たるのはこの 6x の2乗で B に当たるのは15の2乗だっていうふうに考えたときに、これマイナスの方がいいな。ここマイナスなのでね。マイナスなので、よいしょと。なので、こっちも展開公式はマイナスの方にしておきましょうか。A マイナス B の2乗が A の2乗マイナス 2AB プラス B の2乗になりますと。で、これの2乗を展開すると 36x の4乗、このね、こいつが出てきますよね。で、これ展開するとマイナス 180x の2乗が出てきます。ちょっと計算がね大変ですが 6×15× そもそも2がついてますのでね、これのマイナスというふうに計算していくと、出てきますね。でプラス225ということでこれが出てくると。でこの展開式見るとこれ惜しくないかと、こうねマイナス181とマイナス180ってめっちゃ惜しいなと、1しか違わんなと
いうふうに思うので、ここからあえてこの式を 36x4 乗マイナス 180x2 乗プラス225っていうふうに勝手に0にしちゃいます。でも勝手に0にしちゃうと、イコールではなくなるので、後ろに x の2乗をつけます。そうすればこれとこれを合わせればマイナス 180x、マイナス 181x の2乗になりますので、元に戻ると、これ元に戻るというふうに、考えることができます。はい、そうするとこうやって分けてあげると、ここが、6x の2乗プラス15の2乗でマイナス x の2乗というふうになるわけです。これが実はさっきのこの 2番のこのやり方と同じなわけですね。これですね。ちょっとなんかいろいろ書きすぎちゃって。つまりこう2乗の形にするんだけど、余分なものはこうやって出てきちゃうので、余分なものを外出しちゃおうっていう考え方が今ちょっとこのね2番でやったやり方ということになります。はい、なのでこれどちらかというとこの2番のやり方に近いという感じになるわけですね。はい、そうすれば、さっき、やったようにこれですね、この2番でやったように2乗引く2乗の形っていう風なのを見てあげます。そうすると、ここはいいでしょう。2乗ついてるから。で、ここもx の2乗になってますから、2乗引く2乗ちょっとむしろ分かりやすいんじゃないかなと思います。なので2乗引く2乗ですから、2乗取ってプラスとマイナスに分けるというさっきのやつですね。x のx じゃなかったらさっき a の2乗引く b の2乗だったら a プラス b と a マイナス b に分かれるよというこの因数分解を使ってあげます。なので 6x2 乗プラス15プラス x と 6x2 乗プラス15マイナス x というふうに因数分解をしてあげます。はい、でこれを整理すると 6x2 乗プラス x プラス15と 6x2 乗マイナス x プラス15となるので、それぞれをたすき掛けしてあげましょうと。たすき掛けしてあげると、これ6ってちょっとね厄介なんですが、6なので、3x と 2x ぐらいに分けておきましょうかね。そうすると 3×2 で、中15にしなきゃいけないのでこれはプラス15マイナス、そうか、これはなんか大幅な間違いをしてましたね。よいしょ、ごめんなさい、ここまで書いてたのに、ここマイナスですね。なんか合わんなと思ったのはここでした。はい、すいません。はい、でも動画は編集しないということでお願いします。はい、これでいくと、3x と 2x で、15マイナス15、3515ぐらいにするといいかな。3515なので、3と5にしてあげるといいかな。こうするといいかな。これでマイナス 9x とプラスの 10x ができますので、プラスの x になりますね。OKOK。はい、で後ろの方が2x で、このプラマイ変えればいいかな。変えればこれがプラスの 9x で、これはマイナスの10、プラスの 9x とマイナスの 10x でマイナス x になりますね。はい、これで因数分解ができました。最後この形に合わせたいので、地図手と何ぬねのとこですよね。ここですね。ここに合わせるんですが、ただし地と手を比べたら手の方が大きい、ちっちゃい。なとぬを比べたらぬの方が大きくてなが小さいですので、順番としてはちの方がちっちゃいから 2x からスタートか。2x、そしてプラスでくるので3が、これが先に来ますね。で次に、3x プラス5で、次なとぬがちっちゃい順に来るので、2x マイナス3と、3x マイナス5という順になるかな。はい、ということでこの順でいくと、地図でと
ねというふうに入っていきます。はいこのやり方じゃなくてもいいですけれども、ちょっとね、もう一個のやり方も説明するとだいぶ時間になってしまいますので、一例を示したという感じでいきたいと思います。以上です。